日本の海、千葉の海を未来へつなごう、海と日本プロジェクト in 千葉県。9月4日、千葉県フグ連盟によるフグ供養感謝祭が行われました。千葉県フグ連盟は昭和50年にフグの取り扱いに関する条例が制定されたことをきっかけに、フグ処理士の資質向上などを目的として同年に発足された団体です。これまで各自治体で定められていたフグ処理士の認定基準などが今年全国的に標準化が図られることとなり、フグ食文化に対する気持ちを新たにしようと、今回第1回となる供養感謝祭を実施しました。料理の神様として知られる南房総市の高部神社で神事・奉朝式を執り行い、フグをはじめとするすべての料理食材に改めて感謝の気持ちを表しました。千葉は現在トラフグと小サイフグ、そして彼岸フグなどとてもおいしい種類のフグが取れるんですね。千葉県のおいしいフグをですね、ぜひ食べに来てください。海と日本。ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録お願いします。